傷を癒やしたまえ。先行よ、ほとばしで。あと少し。かの者の剣となる。者に力を。俺は強くならなきゃいけねえんだ。人間ども。待て！くそ！復活したアルハザードがボーゼルの手に渡ってしまうとは。なんとかしないと。ダークプリンセスの要素。そうか。姉さん、リアナ。大丈夫か。レオン。ラーナ姉さん大丈夫。じっとしてい。戦局を考えると、ボーゼルの魔力が戻るには。なるほど。論理。あまり時間に。分かっているさ。みんな、急いでジェシカたちを追撃するぞ。我が魔力、堪能していただけたかな。闇の王子ボーゼルは魔剣の封印を解くためだけに帝国を利用していたのだが、すでにエグベルトはその事態を見抜いていた。
私だってやるときはやるんだから。ドラゴン相手でも勝てそうよ。女神様からの新たな使命ですね。早速力試しといくか。